どうもチームの翔です。はい、こんにちは。前回の道具紹介のパート1もう上がってると思うんですけど、まあ本当はあれを1本にして出そうと思ってたんですけど、あまりにも尺が長かったんで、2本立てにしました。なのでオープニング撮ってます。また車で撮ってるんですけど、今日このオープニングをね、見ていただいてる方の中から結構このオープニングいいねみたいな、この車の中で撮る感じいいねみたいな感じですげえ言ってもらえたんで、また今日も車で撮っちゃってます。雑談はこれぐらいにしといて、まあ早速ね、本編の方行きたいと思いますので、それでは行っちゃいましょう。どうぞ。まあ、あと欠かせないのがやっぱりこのヘルメット。はい、やっぱりね、足場作業なんでこういうものがないと頭とか打っちゃって大変なんで、絶対にこれは必要です。はい、一番必要です。まあ次がこれなんですけど、大きいヘラなんですけど、こうバチベラって呼んでます。でさっきのガンでこう打ってって最後鳴らすんですけど、その鳴らした時に出た余分な材料をここに添えていきます。ここに溜めとくんですね。で、ある程度溜まったらここに乗っかってるものも、全部削いでるっていうのの繰り返しです。で次に紹介するものが多分シール屋さんで一番個性が出るというか、人によって全然形が違うっていうものなんですけど、それがこう仕上げるためのヘラですね。わかるかな、こういうもんですね。こんな感じです。こんな感じでね、こう近くで見てみると分かると思うんですけど、こういろんな形があるんですけど、これ全部切ってます。切って形整えてっていう風にしてますね。はい、でこの表面にはこういうバッカーと呼ばれるね、こう仕上げる時にね、こううまく仕上がるように、こうさらにこういうなんていうんですかね、これなんて説明したらいいんだろう、バッカーですバッカーです。これで、このラバー素材のやつとね、あとこのスポンジ素材のやつと両方使ってます。このヘラどうして個性が出るのかっていうと、この形で売ってないんですよ基本的に。まあ今メルカリとかこういう形になったやつ、こんな感じの形になったやつが出品されてると思うんですけど、もともとはホームセンターとかだとこういう形そのまんま売ってるまんまのもので、こういうの買ってきて自分の使いやすい形に切っていくんです。サンダーって呼ばれる、まあ、グラインダーですね。丸い刃がくっついてるやつでこういうのを切っていくんです。切って自分の使いやすいようにこんな感じに丸くしてみたりとか、あとはこういう感じでちょっと四角めにしてみたりとか、はい、この形によってもこう用途が変わってきたりするんです。はい、僕も自分でこういったヘラを作ってるんですけど、最近オーダーでやってみようかなっていうのをちょっと思いついちゃって、こういうものをもし欲しいなっていう方いたら、こういうものを僕買ってきて作ってで販売したいなとかちょっと思ってたんで、はい、もし興味があったらコメントなりなんなりで言ってくれれば、形とか相談しながらちょっと作ってみようとは思ってるんで、はい、ぜひ欲しい場合はよろしくお願いします。はい、いかがだったでしょうか。ちょっとね、まだ緊張しちゃってるんで、意外とちょっと最初テンション上がってたんですけど、ちょっといろんな喋りながら考えてたりしてたら、あんまりちょっとテンションバリ高にはなんなかったですけど、はい、でね、まあ今紹介したものでざっといけるって感じですね。あとまあ必要なものっていうのはあるんですけど、いろんな多分個性があると思うんで、道具も僕これ先端曲げたりしてるんで、こういう使い方っていうのをこう日々仕事をしながらこう使いやすいようにみたいな感じで、試行錯誤しながら仕事してますね。
テンションがなんで上がってんのっていうところに一回戻るんですけど、もう本当にいろいろ YouTube に関してもちょっと決まってきてて、いろんな話が出てて、でそれで今すっごいウキウキしてるんですよ。すっごいなんかこれめっちゃ痛かった。もう超 YouTuber っぽいんで今言っちゃいますけど、近々重大報告あります。もうね、その重大報告もね、まあどうでもいいわっていう感じではあるんですけど、うちらからしたらもう大きな一歩なんで、ね、それに向けて今ちょっとプロジェクトを動き出してるんで、めちゃくちゃ楽しみにしてます。取らないとね、意欲が上がっていかないんで、どうしても。なんで、今日、まあ、動画撮りました。動画紹介はこんなもんかな。まあ、見てくれてる方にちょっと驚くようなことをこれからやっていくんで、更新される情報をぜひチェックしてくれるとありがたいです。今日の動画はこれで終わります。チャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いします。会社のホームページもこの下の方の、ね、概要欄に貼っておきますので、そこからぜひ飛んでちょっとうちの会社のことをいろいろ見てみてください。ではそれではまたお会いしましょう。さようなら。